この世界を守るため協力してほしいか。悪いけど即答することはできません。正直に言って僕はまだ迷っているんです。デジタルワールドがイーターに食い荒らされたのは人間たちが電脳空間を作った影響だと聞きました。人間の心が歪んでいるからあんな醜い化け物が生まれたのだと多くのデジモンたちは考えています。それがもし真実なら人間は全ての世界に危機をもたらす存在。ルフトモンの行動は正しいということになります。それに僕はこの世界に来てみてデジモンたちを道具のように扱う悪い人間がいることを知りました。ですが君のように状況を打破しようと動く者もいる。僕には君たち人間のことがよくわかりません。一体どれが本当の人間の姿なんです。実は僕には連れがいたんです。二つの世界が交わった時イーターから救うためにこの世界に連れてきた小さな連れが、あいにくあの混乱で離れ離れになってしまいましてね。彼らはまだ幼く弱い。ひょっとしたら悪い人間に捕まっているかもしれません。彼らにもしものことがあったら僕は人間を許さない。今彼らが置かれている状況が人間を図る指針になるでしょう。ちょっとタイム、またまたまた、ウェイト、よかった間に合った。事務所に行ったら京子さんがいてこの場所を教えてくれたの。あんたがマグナモンね。すっごい探したのよ。君は？ほらみんな、やっと見つかったよ。マグナモン！みんな無事だったんですね。マグナモン、マキアたちが、この人間たちが僕らを助けてくれたんだ。助けてくれた人間が。ようやく見つけた。さすが京子さんだわ。もうほとんどのロイヤルナイツの居場所を把握してたとは。これでみんな合流できたね、オメガモン。オメガモン、オメガモン、あなた人間と行動を共にしていたのですか。その通り、マグナモン、君にならわかるはずだ。人間を危険な存在と切り捨てるのは間違った選択だと。ですが僕たちの世界のあの惨状を作り出したのは、ノキアたちはそのことを知った上で現状の打開を望んでいる。デジモンと人間の双方を助けるため力を惜しまず戦っているのもまだ人間なのだ。確かにルフトモンによって人間が滅ぼされればデジモンたちは救われるかもしれない。しかし結果を急ぐあまり分かり合えるはずの者たちを滅ぼしていいというのか。私はそうは思わない。マグナモン、僕たちノキアのことが大好き。一緒にいられたら嬉しいな。僕が膝を抱えて悩んでいた間あなたたちは走り行動し僕の仲間を救ってくれていたのですね。行動すればなんとかなる。それを教えてくれたのも人間ノキアだ。オメガモン、もう十分です。僕の迷いは晴れました。もし人との共闘がロイヤルナイツの汚名になろうとも仲間を守ってくれた恩は返さなくてはなりません。ノキアさん、人間とデジモンが手を取り合えるよう僕もできるだけのことをさせてもらいます。うん、ありがとうマグナモン。惑わされるな。ノキア、私の接近に気づかぬとはふぬけたな。オメガモン、デュラスモン、マグナモン、奴らの還元に耳を貸してはいかん。デジタルワールドで我らがイーターと戦った苦難の日々を忘れたか。人と我らが手を取り合う可能性などこやつらが電脳空間を作った瞬間に消えている。お前が立つべきはこちら側だ。ロイヤルナイツの一人としてイグドラシルの意志に従え。もしもイグドラシルの意志が彼女たちを傷つけろと命じるならば。
僕は従わない。仲間を救ってくれた恩人を傷つけることなどできはしない。理解できぬな。なぜ愚劣な人間どもの味方など。確かに愚かな人もいるでしょう。でも人はそれだけではない。苦境に抗い仲間を救ってくれた彼らのその輝きに僕は賭ける。今分が悪いか。この借りは必ず返そう。望むところです。それだけの決意はしたつもりですから。ありがとうマグナモン。すっごく頼もしい仲間ができて私超感激。僕の方こそありがとうございます。きっかけを与えてくれて。これから僕はずっと人間の味方です。何かあればいつでも呼んでください。そうだ、協力の証として、あなたにこれを渡しておきましょう。